はい、皆さんこんにちは、林です。こんにちは、花です。昨日から船田さんがですね、私の YouTube チャンネルに登場していただいて、今日はですね、船田さんとの新しい試みについてですね、皆さんに発表させていただきたいなというふうに思います。皆さん今日もよろしくお願いします。お願いします。今回のですね、SATSとしての新しい試みとしまして、より受講者の皆様に稼ぐことに特化をしていただいて、集中して指導させていただいてですね、一緒に物販を学んでいくという試みをさせていくんですけども、それをね、物販プレイとしてもですね、かなり前線で稼いでいらっしゃる船田さんとやらせていただこうというふうに思いますので、本日はですね、こちらのご案内の方をさせていただこうと思います。はい、ということでですね、まずはちょっとこのランニングページの方を今から画面に共有して見せていきたいなというふうに思っております。今回の LP なんですけども、 eBay、ヤフオク、Amazon 全ての販路をマスターできる中古カメラ転売ビジネススクール極みと言いますけど、はい、極みが来ましたね。そうですね、極みっていう形で見せております。中古カメラ転売だけで毎月500万の利益を出しているこの船田さん、船田式のカメラ転売を伝授と、いかにも成功者っぽい写真が写っておりますけれども500万稼ごうと思ったら結構大変なんですよね。いや毎月500万の利益って超すごいと思うんですよ、本当に。そうですね、自分的にはやっぱり好きなんで、このカメラ売るのが、はい、なので、はい、まあ別に普通ではないんですけど、一回ある程度の金額をやり出すと、毎月やらなきゃ自分の中で嫌みたいなのがあって、意地でもやってやるみたいな感じでやってますね。そうですね、まあやっぱり私もですね、実は今まで3年ぐらいですね、船田さんと一緒にスクールとかやらせてもらってるんですけども、やっぱりですね、船田さんっていうのは実際のプレイヤーとしてもガチでやってらっしゃいますし、前線でね、この中古カメラで稼いでらっしゃるっていうのをね、毎回毎回コミュニティでもね、見せてもらってましたので、今回そのノウハウをですね、本気でね、やっていただけるこの受講者に伝授していただくというので、今回このコラボが生まれました。本当に今回弊社としても新しい試みでして、まずはですね、無料ズーム説明会というのをですね、4回にわたって開催されています。第1回目がですね、今週の3月の18日の土曜日朝の10時から12時、そして第2回目が翌日の3月19日の日曜日の夜の8時から夜の22時、そして3回目がですね、21日、これはですね、春分の日の祝日になりますけども、火曜日の夜の20時から22時、そして最終がですね、3月の27日の月曜日の夜の20時から22時、この4つの枠でですね、船田さんがですね、ご自身がやってこられた eBay、ヤフオク、Amazon の国内海外をマスターした中古カメラ転売のやり方ノウハウというのですね、思う存分話してくださいます。今回のこのセミナーに関して、どういったセミナーになるのか、簡単にご紹介いただけますでしょうか。今回ですね、極みっていう形でですね、出させてもらっているのは、カメラっていうものはですね、ヤフオクでも売れますし、eBay でも、アメリカの Amazon でもですね、日本の Amazon でも売れます。で、まあ、私自身、すべてのプラットフォームをですね、網羅してやっていて、毎月この500万円っていう数字をですね、やってるんですけども、例えば、アメリカの Amazon が極端に売れてるとかっていうのはなく、大体は、どこのプラットフォームでも安定して、利益っていうのを出しております。でこれっていうのは当然ですね、得意不得意もあってですね、まあ突出してやればいいんですけども、やっぱりそれっていうのは自分の中のプライドというか、このカメラを日本でヤフオクでもやるし、アメリカのアマゾンでもやるし、 eBay でもやるっていうのを、やっぱりこの最前線でやる中でですね、やっぱり売れ行きだったりやり方手法っていうのが日々変わっていく中で、そこの最先端で自分が常にやり続けるっていうところに、まあ自分自身プライドだったり持ってですね、やっておりますので、まあそんな中、私がですね、全てのプラットフォームをできるっていうので、全てのプラットフォームにどういう形でですね、アプローチすると利益が最大化出せるかっていうのをしっかりですね、解説できるようなセミナー内容にしていきたいというふうに思っております。この全てのプラットフォームを一気に学べるっていうのは本当なかなかないと思ってまして、これを今回ですね、セミナーでどういった形のビジネスになっていくのか、それをですね、伝授していただけるというところで、はい、でも本当月500万、中古カメラ転売だけで稼ぐ人ってなかなかいないと思うんですよ。なので今回そのね、ノウハウがレールがね、剥がされていくというところで、私も非常に楽しみにしてます。このね、 LP を見ていただくとですね、フランさんの実績とかもね、出てると思うんですけども、それね、明日の動画でですね、フランさんの実績についてもうちょっと詳細にですね、見ていきたいと思いますので、明日の動画楽しみにしてほしいと思うんですけども、この数字見るだけでもね、本当に驚異的だと思うんですよね。そういった人からですね、中古カメラの販売をね、学べるっていうのはね、なかなかない機会だと思いますので、ぜひですね、現在の収入を上げたい方、これからですね、本当に円安もしばらく続いていくでしょうし、ドルを稼いでいくビジネスっていうのは、まあ私自身もね、今シンガポールに住んでおりますから、日本円以外のね、外貨を買
稼いでいくっていうのはですね、ひしひしと必要性に感じてますし、やっぱり今後クロスボーダートレードですね、日本の人口っていうのはやっぱり減っていく、その中で国内でももちろんビジネスをしながら海外のマーケットを相手にビジネス展開していくというのはですね、中長期でビジネスを考えた時にですね、絶対マストになってきます。中古カメラのこの資産性とかですね、日本でしか中古カメラではいいものが手に入らないっていうことを考えると、この日本人のこの優位性を生かしたビジネスだと思うんですけども、 eBay室だけではなく Amazon ユースだけではなく国内のヤフオクだけではなく、全てを網羅したコンテンツっていうのはですね、今回船田さんが話してくださいますので、ぜひこの4日間どれか1日でもいいですのでですね、必ず上げて参加していただきたいなというふうに思います。私もですね、もちろん参加しますし、実はですね、明日の夜私はですね、深夜便で日本の方に帰りまして、来週はですね、船田さんとも実際にお会いして、また打ち合わせとかもやっていくと思うんですけども、私もね、楽しみにしておりますので、ぜひ皆さん参加していただきたいなと思います。明日はですね、船田さんの実績、こちらについてですね、もっとお伺いしてみたいと思います。今日はですね、ちょっと私ばかりが喋らせてもらったんですけども、また明日の動画でですね、船田さんの実績をいろいろとね、突っ込んで聞いていきたいと思いますので、ぜひ楽しみにしておいてください。概要欄の方からですね、ランニングページがありますので、 LINE 登録の方をしていただいてですね、簡単なアンケート、それからセミナーの受講希望日、そちらを選択していただいてご登録していただきますと、当日のですね、 Zoom のセミナーリンクの方を送られてきますので、ぜひそちらの方から参加していただければなと思います。ということでですね、本日は船田さんとの新しい試み、こちらの方をですね、お話をさせていただきました。本日もご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。